問です。はい。病院に幽霊、うん、幽霊じゃないな、幽霊さん、病院に不幽霊さんはいますか、うん、山ほどおる。山ほど山ほど山ほどおる。一応人間と見分けはつくの？あの、つかない時ある。本当、うん、やっぱそこで亡くなった方が多いのかな。亡くなった方が多い、病院は。じゃあ亡くなったことに気づいてないってこと？そうだよね。小児科とかだと特にやね。あ、もう一緒に遊んでたりさ、パタパタ走り回ったりさしてる。喋ったことってあるの？俺？あ、入院中はあるよ。入院中はあるの？俺が。自分が入院した時はあるよ。どんな人と？世間話？本人は亡くなったって分かってない。どれぐらいの年齢の方？確かね、30ぐらいで、あと、癌だったかな？なんか肺癌かなんかの人で、いや、俺明日、手術なんだわ、とか言ってさ、うん、そうなんですか、とか言って話して。もう亡くなってる。亡くなっとるよ、ね。けど気づいてないってことじゃん。そうそう。大変ですね、って若いですもんね、ってそうなんです、30いくつとか言っとった覚えがあって、で、数日経つとまた同じ人が同じように歩いとって、実は俺明日、手術なんだ、つって。え？何回も同じ話をする。なんで？ループしてるというか。朝起きるとまた、入院してて、まあ朝起きて、でまあご飯の準備して歯磨いたりしとるやん。うん、まあ動けるときにね、うん。一人でいることが俺多かったもんね。待合室の端っこの方で本読んどったりすると、なんか横に誰かが来て、いきなり座られて、振ってみたら、うん、あ、死んどる人。って感じで、うん。そういうのは結構ある、ね。そういう人が来ても、あなた死んでますよとかは言わない？行った時もあるかな。あ、行って行ってもあまり信じない。あー、そっか。いや、またまたとか言って言われる。まあ確かに、うん、だからなかなか通じないというか認めないというかね。だからそうやって浮遊霊みたいにおるんやて。タイムリープしちゃうっていうさ、よく事故で亡くなるとずっとその繰り返すっていうじゃん、うん、それって本当にあるのかな。亡くなった人は多分記憶が何回も何回もなるんやろうね。あとはまあ当然さ、大きな病院だと霊安室とかあるから、亡くなった気配というか、分かる、死んだばっかとかね、なんとなく分かる。いつだっけ、つい最近か行った時も、うん、ああこれ数日前に亡くなったなって匂いがしたら、その天井から膝から下だけの足の人が階段降りるように降りてったって言って。怖くないの？いや、慣れただけ。ビビる。でもビビるよね。ビビるよ。ビビるで。あとは看護婦さんにさ、つきまとっとる人とかね。あの、一生懸命声かけて、何何何なんでなんでとか言ってついて回る人とかね。あとは、まあげたらきりないよ、これは。病院は悪霊とかもいるの？悪霊、病院で悪霊はあんまり見たことないかな。そうか、悪霊側だったらそこ行けば浮遊霊たくさんいる。ああ、でもね、そのって思うじゃん。前話したんだけど、病院で死神と出会ったっていうじゃん、うん、病院でね、ああいう感じの意外といるんやて。死神が巡回しやすいんじゃないの？ああ、ってことは悪霊がいたら、ぶった切ってる可能性があるよねっていう。うん、だからいないのか。いろんな病院を回ってんのかな。お宅ここの地区の担当でっていうみたいな。あ、なんか、うん、ほんなら憶測的に言ったら、ほんなら、あの、大きい病院で潰れてくっていうか、あの、亡くなる病院は死神さんがいないから、そういう悪霊系が増えてくから、潰れちゃう病院が。その汚れが大きくなって、土地が汚れちゃうから、そう、もう手に負えなくなるっていう。よくそういう自死をした方の場所って汚れるとかって言ってたじゃん、うん、あの滝神社の滝、うん、でもそういう人がいたから汚れたから二重結界にしてるって言ってたじゃん、うん、あの方。それと一緒で、あ、汚れたからじゃなくって、亡くなった人がそこに留まる。で、悪霊が寄ってくるから汚れる。それを防ぐため。
一回でもそういう自死をしたら、うん、そこはもうダメなの？その場所？うん。そうとは言い切れないけどね。事故物件であるじゃん。うん、ああいうところは自死をしたから事故物件になるってよくあるけど、うん、そういうところは汚れちゃうの？汚れる。あの、亡くなってすぐだから汚れるわけじゃなくって、亡くなったその方が納得しずにそこにいるやん。そうすると悪霊が寄ってくる。そうすると住み着いちゃう。だから汚れてくる。ただ、染みつく？そう。住み着く？住み着くし、染みつく。染みつくイコール染みつくか。そう。普通の亡くなった方、まあ自殺だろうが何だろうが、亡くなっただけだったら、そこは別に汚れない。うん、悪霊の、大げさに言っちゃえば吐く息とかね。まあ息を吐くのかどうかわからんけど。思念とか？まあ正気って言うんだけどね、基本的に。正気。悪い気、うん。それは人間からも出る？出る人もいる。生きてる人。生きてる人でも。悪い思念が正気に変わることもある。じゃあ街中歩いててもいる？そういう人。おる。正気の特性は悪い意識と霊気が混ざること。人間誰しも霊気がある。どう見えるの？黒紫に見える。煙みたいな。目で見えるのか？見える。匂いとか。匂いもね、ちょっと腐りかかっとるような、なんか独特の匂いがする。悪霊と同じ匂い。そう。悪霊の匂いに近い。すごい。そうか。だからこの間、あの、神社？一応有名なさ、ちょっと神社行ったけど。イラッとしたね。そう。あそこで、なんか悪霊の匂いがするって言い出したんだもんね。うん、着いた瞬間にやばかったもん、俺は。おかしいよね。これで有名だってもうありえんと思ったもん、俺は。すごい有名なさ、大きい神社行ったはずなのに。悪霊はいる。幽霊はおる。で、途中で子供がさ、泣いてたもんね。泣いてて指さして泣いたじゃん。だから、ああ、見えてるんだって俺思ったもん、あれは。あれが間違いじゃないんだよね。うん、びっくりだよね。言い方失礼だけど、そこの人もね、ちょっとね。対応がえげつなかったよね。ちょっと ね、言い方が。しかも、なんでうちらだけなんだ。そう。他の人たちも同じようにやってたのにさ。いや、でも、目つけられてた。出さんでもいいってことや。うん。もう。二度といかん。二度といかない。あの、失礼な言い方やけど、有名だからってちゃんとしてるわけではない。人の欲、失礼だけど気分悪くなるんだっていうか、地位が人の思念で酔ったりとか、うん、悪い思念じゃなくてもさ、うん、多すぎって、うん、酔うってこともある。人混みっていうか、人混みフードコートとかあんまりいっぱいおるとね、そういうので酔うっていう気持ちがよくわかった。あれはわかった。あれでプラス声とかそういうのが聞こえまくるっていう、うん、どんだけ抑えとっても、それがもう悪意に満ち取ったらもう最悪っていう。で、正気まで出とったらもう気持ち悪くなるとこじゃない。一回経験すればわかる。これはこのやばさというか。それが分かり出すと、結構なんか行く場所行く場所はちょっと酔うなって分かってくる。分かってくるよね。あ、ここあんまりよろしくないとか、あ、こっちすごいいいとかさ。まあ、地的には一宮市の定時神社の方がすごい優しくて心地よくて安心できたからおすすめです。あの木の木の、ああ、あの女の人ね、うん、滝神社の方はすごいお姉さんって感じ、愛知的には、うん、定時神社はちょっと心地よすぎて、うん、お母さん、お母さんってわけじゃないんだけどなんて言うんだろう、親戚のお姉さんみたいな病院の話からめっちゃ飛んどるけど、めっちゃ飛んどるけどいいな、なんだよしいですか。はい。病院ではむっちゃいます。もうキリがありませんってことです。はい、はい、ありがとうございます。ありがとうございます。